最近すごい太ったって言われるんですよ。はい、というわけで今日もドゥドゥドゥイクラをね、好きなだけかけてたくさん食べていこうかなと思います。このイクラはコストコで買いました。 500g あります。このイクラ 500g のイクラってさ、大変だ。たくさんのニモの卵を食べていこうかなって思います。やっぱイクラ丼って言ったら酢飯ですよね。だから早速酢飯作っていこうかなと思います。まあ丼なんでそんなお酢は入れなくてもいいかなって思います。はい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 、というわけで大盛りご飯にイクラをねバーッとかけていきたいなと思います。はい、楽しみ楽しみ。 500g あります。 3,2,1。めっちゃこぼれた。はい、それでは早速食べていこうかなと思います。おいただきます。おいしい。え、めっちゃおいしいんだけど甘い。ちゃんと煮物の卵もプチプチいってて甘いし美味しい。普段醤油とかつけると思うんですが、つけなくていいです。もう味ついてるんで、醤油なくても全然味ついてるんで美味しい。え、本当に美味しい。伝わってます？どんどん食べていきます。うわ、すっごい。お口がちっちゃかった、ちょっとね、醤油も入れてみようかなと思います。わさび醤油。わー、醤油あっても美味しい。てか醤油よりもわさびが美味しいかも。ニモの卵結構ね、ご飯入れちゃったんですよ、調子に乗って。はい、味を変えようかなって思います。海苔で巻いてるの結構好きなんですよ。なので今日その海苔を巻いて食べてみようかなと思います。韓国海苔で食べていこうかなと思います。やっぱりね、海苔巻きは韓国海苔よ。韓国海苔本来の味を楽しみたいかなと思います。え、どこ行ったの？怖っ。え、怖っ。あのね、コストコのイクラがあまりにも甘すぎて、味が濃すぎて、韓国海苔の味が一切しませんでした。韓国海苔は韓国海苔だけで食べるのが一番美味しいですね。あとだいたいこれくらいです。半分以上食べました。あとね、本当にこれだけ。あと2口ぐらい。おいしい。
ともうちょっとです。せーの、完食。いやー、お腹いっぱい。でもすごい美味しかった。ごちそうさまでした。すごく美味しかったです。動画を最後まで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録、そしてグッドボタンお願いします。 Twitter、Instagram もやってますので、フォローの方お願いいたします。